しんどそうで今病院に行きます頭を押さえてな何をしてその声量でその声切った大圧すごかった俺が高校生の時ハンバーガー屋でバイトしてた時にパワハラされて辞めたんだけど、その店長に俺が作り終わったバーガーを1秒でゴミ箱にバコンって捨てられたよ。誰もいない。ついに病院の長になりました。どうも皆さんこんにちは。病院の長です。隊長です。今赤うさ隊長です。みんな帰ってこないね。どこにいるんだ。あ、帰ってきた。あれでも目の前に同じ矢印の人がいる。誰かいるのかな。外に。うおー、帰ってきた。おかえりなさい。戻りました。赤うさ隊長が待ってましたよ。なんで話聞いてたこの病院の長になりました。なってません、なってません。許してください、はい、なってません。隊長ダウン出ました。隊長隊長、いや隊長じゃない、お願いします。いじめないでください。これ鳥野さんが出した。鳥野さんですね。これ無駄打ちです。これはい、無駄打ちです。隊長今日どうすればいいですか。いや、もうあれですよ。もう病院のお金自由に使っていいですよ。なんか左右のウイングついててかっこいい。行きます。はい、いいですか。ゴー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 。すごい楽しい。うわ、怖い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 。おい、任せてくださいよ。これって僕の当たり判定ってちゃんと僕のところにあるんですか。もちろん。うわ、じゃああの、車幅目いっぱい取ってくださいね。車幅目いっぱい了解です。ドライブする気をつけてね、狭いから。うわ、はい、怖い。これちょうど俺が手伸ばせば受け取り係。あ、確かに。ちょっと擦れるか。え、なになになに、擦れたすいません。すいません。あ鳥野さん痛そう。あ、店員さんウィスパーかも。あれ、声ちっちゃ。声ちっちゃいかも。シャウトしてますけど。あ、大きくなった。いや、焼け野原ひろし。すごい名前。すごい。よく言われます。ご注文。どうする？一人ずつお願いするかしら？俺、ヨスア先生と一緒で。ノビーは俺と一緒でいい？お店の中。じゃあ、僕、ガミトモくん、ノビーさんと一緒がいいな。私、ガミトモさんと一緒がいいです。恥ずかしいよね。元気でしたよ。怖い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 。これは大丈夫よ。やったな。どこに入れてくれ。中に入れてくれ。これどうなってそれどうなってんすか。しんどそうで今病院に行きまーす。頭を押さえてる。痛いよね。しんどそう。頭を押さえてる。ありがとうございます。ありがとう。病院行けますか。ありがとうございます。ね、のびーさん。はい。新人会を開きたいんですよ。うんうん。そのだから青服着てる人たちの、うんうん、その時先輩たちに現場をお任せしてもいいですかね。もちろん。なんかやってきて、こう焚き火を囲んで語り合うみたいな。あ、いいですね。たまには好きな先輩から嫌いな先輩まで。そこは好きな先輩だけでよかったね。先輩の前でそれでいい。それ言う。失礼するわ。おー、びっくりした。なになに、おろしまる。おなんか病院に鹿丸がいたと聞いたので私が来たのだけど。噂に聞きましたブー。鹿丸、鹿丸、どれのことかしら。鹿丸、うまい。いたけどいるかな。呼んできてもらっていいかしら。いや、多分今日いないぞ鹿丸。ちょっと今呼びに行ってますから。いないでブー。口寄せの術。おお。あ、病院の裏に馬行っちゃったわ。オロチマルだってばよ。あら、ナルトくん、ナルトくんじゃない。ロスサントスクズシャやめるってばよ。あなた、もうちょっと頑張りなさい。何言ってるんだってばよ。これは何だってばよ。この子はメスブタよ。
ナルト関係ない。ごめんなさいね、詳しくなくて。詳しくないのね。ええ、ごめんなさいね、じゃあただ声の枯れたロン毛が喋っているだけ。押さないでください、マジで。全然猫カフェが行っちゃう。おっと、すまねえ。わぁ、行ってきます。シンデレラフィットだ。あ、先輩行きますよ俺。ちょっと待って、今画面見たった。後輩にそこは任せてください。あ、ありがとう。先輩の命令により後輩行ってきます。おい。了解了解、お願いします。バチバチの縦社会は怖っ怖っっていう冗談が言い合えるくらい仲良くなりました。いや、この距離はヘリだろう、任せてよ。何のためのシースパロー、噛んだ。何のためのシースパローか。200キロ最短距離で進むんだもん、早いよ。おかえり、ありがとう。いえいえ、誤解を招きやすい。うん、ので、はい、何かしら自分の言動、これ仕事のこと聞いてるのよね。そうそう、仕事の。そうですね。ああ、なんかこれの言動がですか。そうですね。あら。そういうのが、あの仕事運で出てる。なるほど。かなって。はい。どうしたらいい方向に行けますかね。見て見ぬふりをすることも必要ですよって出てるので。はい。じゃあ、なんか悩みを抱えてそうな人がいても、スルーをした方がいいってことですかね。時には今はなんか深刻に取り合う時ではないって感じです、逆になんか鳥野さんが関わることによって、はい、結構誤解を招くような展開になる可能性が。鳥野さん、あの、はい、1個心当たりがあって。あの心当たり、占い今すごい当たってるんですけど、あれ、でもあの、うん、それはあの完全にクリアされたんで大丈夫です。え、ただ猫さんの占いは今すごいと思った。だけどオールクリアです。鳥野さん大丈夫です、何の心配もいらないです。それは本当に解決したのか。解決しました。あ、じゃあやっぱ俺は触れてないから触れない方がいい、はい、大丈夫です。はい、あら、当たってるのね。触れない方がいいのか。なんて言うでしょう、はい、3日前くらいに、うん、あの大型の客船強盗が夜起きまして、うんうんうん、であのそれについてくなった時に行かせてくださいって名乗り出まして、うん、でその時に銀さんが出動してくださったんですよ。あれ、これ客船始まってます。ワンチャン始まってる。ついてってもいいですか。いや、皆さん連れてきた。あ、皆さん、はい、どうぞ。いや、ごめん、皆さん後でいいや。客船、じゃあ鳥野さんとガミトモくんでお願いします。 OK、 はい、でじゃあ銀ガミトモお願いしますってオペレーターで言ってくださったんで、自分じゃなかったのにあのまずいことしたかなって思って、自分はその実動隊のその訓練生みたいなあのついてく人の、うん、まだ適性果たせてないのかなと思って、ちょっと3日間ちょっと遠慮がちに実動隊遠慮してた部分があって。とはいってもな、まあやっぱその聞き取り側としてはまあ自分じゃダメだったのかなと思うのもまあ分からんでもない。すいません、はい、ちょっとそう思っちゃって、うん、はい。結構銀と、まあ、やっぱ俺もその話はさせてはもらってるんだけど、はい。それ当然そのなんかガミ友がどうこうみたいな話はもう一切上がってきてないし、はい。改めてその本人からなんか言葉にして聞きたいっていうのがあれば全然それは。あ、大丈夫です。隊長から聞けたんで、あの、信じて頑張ります。あ、そうかそうか。まあ、そこはじゃあそうだな。俺もじゃあ改めて強く言葉で言っとくと、そこは本当に信じていいと思う。あ、わかりました。うん。安心していいよ、そこは。はい、ただ本当に今何の問題もなくクリアです。うん、本当か、大丈夫。あ、そんな触れちゃダメなんだよ。大丈夫です、鳥野さん。触れちゃダメだ。バッチリです。あ、よかった。難しいわね、今月の運勢は。めちゃめちゃいい。よし、おー、超やった、太陽の正位置のカードが出ました。すごい、うん、もう今月はもう楽しいこと盛りだくさんですよ。やったー、すごい。うん、ごめんよ、こんな遅くにめんどくさいの持ってきて。いやいやいや、飛行機色つけたことないからめちゃくちゃ勉強になります。勉強になる。そう、申し訳ない、時間かかっちゃって。いや、俺はマジで大丈夫、もう全然大丈夫。はい、ということで、うん、かな、今日これで大丈夫ですか。うん、バッチリ請求してください。ありがとうございます。ありがとう、いい色。今日なんとですね、うん、ID がですね、うん、何番
1です。え、どんだけゴミ拾いに命かけてんだよ。すごくないですか、びっくりしたんですけど。1の人いるんだ。ツイッターで ID1 です、お金くださいって言ったら何人か来そうじゃない。あ、それやろう。やってみ、やってみ。 ID1、うん、1です、1ですって。お金、うん、自撮り、自撮りもやっぱり。お祝いもらえますでいきます。あ、いいね、いいね。自撮りも、うん、もちろんそれは自撮りないとやっぱり。ちょっと離れておくか。うん、撮って撮って。一緒に写りますよ、これ。一緒、いいのか、邪魔じゃないか、俺これ。ベリーソロのが良くないか、こう男性ファンとかいるんじゃないか。いや、大丈夫。ゼロです。素晴らしい。いいね、ベリー、そういうの。いいと思う。あれ、お祝いですか？お祝い？すいません、あの、治療してもらっていい？あ、そっちか。そっちだったか。ゴーさん。お、ちょっと待って待って。大丈夫ですか？やばい。え？え？ギリギリだった。なんか今、口座に買って、すごっ！来ましたよ今。いくら来た？え、1111みたい。2円来ました今、あと。2円。めっちゃ儲かりましたよこれ。マジ？これ毎日狙っていきます私。うん、願い。ちょっと俺にアイディアリー送んない？アイディアリー。いくら儲かった？200万ぐらいじゃないか。200万ぐらい。マジで？すごいね。ガミトモさん今日何番ですか？いや冗談だよ、取っときな。後輩から金が取れるか。今から私ライド真城先生の座学を始めたいと思います、はい、自分に先生つける人はあんま信用しちゃダメだってママが言ってた。確かに怪しい。あいつ、この君、まあまあまあ、救急隊として一番大事な4文字の言葉分かりますか？漢字4文字。はいはい、ベリーさん。一石二鳥。え、どういう、どういう人でしょうか？どういう人でしょうか。患者も助けられるし、お金も増えるし。お金も増えるし。いやいやいや、なるほど。はい、僕も賛同します、それに。あ、てっきりガミ友は一攫千金かと思った。あ、なるほどね。あ、まずい。違うんだ。好きあらば現場蘇生ね。余計やばい。そう、好きあらば現場蘇生。しかもこの前なんて、あの牢屋の奥にいてる時に、おいギャルミー、お前は蘇生すんな、俺が全員蘇生する。やばすぎ。そんな、ごめんなさいっつって。救急隊はですね、カテジ先生も言ってましたが、まあ、臨機応変、あ、これにつきます。はい、現場もそうですが、突然例えば先輩が意味わかんないコスプレしてきても、意味わかんないノリをしてきてもついていける臨機応変さ、これが救急隊です。仕事関係あります？それ関係ない。まあ軽くじゃあ運転するか。いいですか？え、ああ、運転はなる。やったー、頑張って。ガミトン君乗ってよ。え、ベリーさんのライデン初運転楽しもう。知りたくない。え、いやいや、ちょっと一周回るだけですよ。ベリーヘリうまいんですよ、真城さん。じゃあできるんじゃないか、ライデンも。この間教えてあげた。じゃあ福屋さん行きましょうよ、福屋さん。いいよ、いいけど、俺もう少ししたら退勤しちゃうから。いやいや、そんなわけないですよね。怖いな、この後輩。あれ、福屋さん行けない。この上の患者、ライド、ベリー、ガミトモ向かいます。あー、行きましょう。了解。行け、ベリー。あ、これ、あ、これだ、行け行け。ピン刺した、行け。進みません。え、だって真城さんじゃない、ハンドルのところ座ってるの。本当だよ、真城先生。え、ちょっと運転席乗ってくれよ、ベリー。真城先生、違う違う、だってベリーが一番最初だ。真城先生、君だよ、君。何やってんすか。君が助手席乗ったんだよ、最初に。乗らないでくださいよ、ちょっと。運転したがり、運転したがりなんだから、もうね。すぐ新人の、運転してくれって言って助手席乗ったの、君だよ。これだから真城先生欲しがりなんだよ。でも静かだな。はい、帰りました。帰りなさい。ガミトモくん退勤しちゃうの？はい、今日はここでドロンです。悲しいな。全然心に持ってないこと言うな。いや、思ってますよ。今度ヘリ教えてあげるよ、ベリー。あ、やったー。うん、今日無理ですか？今日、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 今日じゃあ行く？行くか。いや、大丈夫です、大丈夫です。大丈夫？でも運転したいっしょ。最初運転したいもんね、ヘリ。あれ楽しいですよね、うん、じゃあ運転して爆発して死んで蘇生して帰る。行こう。もうやった。蘇生して帰るディスったのに気づいてない。飛ばしていいよ。久しぶりなんで。あれ以来、あれ以来。オッケー。なんなら何もかも忘れちゃいました、これ。おいおいおい。ふ、う、
大丈夫、うん、ゆっくりで大丈夫よ。あ、うまいな、無理やりだけどうまいな。え、うまいうまいうまい、これいけてますね。いけてるいけてる。ちょっと軸外れてるか、いけるか。うわあ、ずれた。後ろちょっと後ろ、うん、後ろちょっと下がれば、ちょっと後ろ下がればいいんじゃないかな。惜しい。大丈夫大丈夫、ゆっくりゆっくり。あ、横のズレに変わっちゃった。それ。うわー、あー、当たった。ナイス、お見事。これセーフ。セーフ、全然セーフ。バッチリバッチリ。よかった。うまいうまいうまい。わあ、ありがとうございます。上手上手。でこっから、そう、右の。はいはいはい、こうやって行って、あんまり高く飛ばないで、うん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 、高く飛ぶと下ろすのに時間かかっちゃうから、結構すごい、こんな感じ、早っ。、こんな感じさ、先輩は。あ、聞いてくれますか。先輩だ。聞いてくれますよ。わしろ先輩、かっこいいヘリ操縦見せられたよ、後輩に。かっこよかったです。このツーショットいいですね。これいいですね。うん、これに車も加わったら、四輪が入ったら最高ですね。確かに。あ、ありがとうございます。オッケー、どこへ参りましょうか。わ、いいんですか。いいですよ。そしたら、はい、バーガー屋に行きたかったんですよ。バーガー屋了解。病院から出てく救急隊員、ちょっと待って。あー、はい、待ちます。やばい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 、マジですいません。ナイジーさん、ごめんなさい。これはしょうがない。これマジですいません。2分前まで白と水色綺麗だったのに真っ黒焦げになっちゃった。大丈夫、大丈夫だよ。ごめんなさい。あれ、すぐにね、あの、はい、爆発すると、はい、もう一回ヘリガレージから出せば2万5000円で綺麗になるから。あ、そうなんですか。あ、よかった。はい、あちこちから聞こえる声。お客様、はい、特別にこのカウンターを乗り越えて厨房へどうぞ。え、いいんですか。どうぞ。ダン、今あれですね、神崎治が天羽四葉の研修により勉強中です。なるほど、 お邪魔します。ダンオカやめましょう、はい、邪魔されてます。正直でよろしい。すごい、ほら、四葉さんの動きも遅くなってるもん。遅い。高い高い高い。なんでなんでこんな気味が悪くなるの、みんなバーガー屋に来ると。教えてくれよ、料理の続き。どうやって作るんだ。ちょっと安いんですよ。なんでそんな呼吸法しか聞こえない。何これ。天羽さん、分かんない、どこに行くんですか。分かんない、途中参加無理だってこのコント。分かんない、一回説明くれないと。シュールすぎますよ、あまりにも、はい、簡単に言ってしまえば、多分天羽の四葉さんはクソネコ漫画の作り方を忘れている。迷ってるんですね。どうして教えてくれないんだろう。俺嫌われちゃったのかな。多分そう。着陸できるのかな、これ。ちょっと声が聞こえてるんだ。ここよ、サム。こっちなのか。ありがとうな、教えてくれて。優しいな、伊藤先生、やっぱり。心の目を使いなさい。はい。メイクバーガーズって出ました。そうよ。おい、俺ハンバーガー作れてるよ。あー、でも俺が高校生の時ハンバーガー屋でバイトしてた時にパワハラされて辞めたんだけど、その店長に俺が作り終わったバーガーを1秒でゴミ箱にバコンって捨てられて、俺がどけ俺が作るってやられた時に、あー、記憶が思い出してきた。どんな記憶。よっぽど下手くそだったのかな。もう捨てないよね、俺のハンバーガー捨てないよね。俺が作ったやつ捨てないでくれる。本当に優しい、ありがとう。ハンバーガーに罪はないのに、それなりにちょっとできてたのに。おはようございます。おはようございます。おはよう。あ、おはようございます。ちょっとトリノさんの車乗ってもらいたくて。じゃあガミトモくんにはちょっとアトラクションを楽しんでほしくって一個。はい、アトラクション、うん、ピルボックスランドへようこそ。はい、
のアトラクションは非常に危険なのでシートベルトを必ずしてください。しました。え、なに怖い。うわなにわなにをなちょっとえ、これ無事なんですね。ダメージない。みんな無事なんだけど。なに何をして。その声量でその声聞いた。大夏すごかった、ね、準備はいいですか。早い仕掛け。俺たちも吹っ飛んだぞ。びっくりした。やだな。はい、お願いします。お願いします。一人で大丈夫ですか？俺も行きましょうか。お願いします。トリノ、四葉先生でお願いします。お前ダメ。ダメ。オペレーター了解。いやこれよりオペレーターランクが入ります。うわ、これは逆れない。了解です。了解。お願いします。オペレーターは絶対だからな。分かってんだろうな、ノビ。本日、必ず鳥の四つ葉の2名で行動する。お前、マジでおい。バディ。おい。あ、バディ？かしこまりました。大手のままに。本日バディシステム導入。好き勝手やりたい放題すぎだろ。他は箱根神友。はい。バディ。はい。重み大臣バディ。了解。神崎はソロ。ふざけんなよ。崎さんソロ。だって余ったんだもん。ふざけんなよ。崎さん余った。あ、鳥野さんと四つ葉さんはどっちが長いんですか、病院は。どっちでしょう。どっちだ。四つでも天羽パイセンって言ってましたね今。誰が？え、鳥野さんが。ということは。っていうことは四つ葉先生のが長いんですね。なるほど。じゃあ鳥野くんとオサム先輩はどっちが先でしょう。え、でもザキさん鳥野って呼んでるますもんね。だからザキさんのが長い。でも直すくんって呼ばれてるよ俺。それは多分舐められてる。ガミ違いますって。僕はザキさん、唯一後輩の中でザキさんを崇拝してるんですから。うん、崇拝してる、はい、崇拝まで言ってるんです。崇拝してます。まあまあまあ、ガミー君ありがとう、はい、いえいえいえ、これからもよろしくね。ヘスティアのオサム先輩の好感度ゼロに等しいもん、ね。大丈夫、俺からのあいつの好感度はマイナスだから。お互いなんだ。